ゆかしゃん、助けてわ。仲良くできるかな。不安なの。しーちゃん、了解。じゃあ今日も飼い主さんに多頭飼いの注意点についてお話ししておくね。ということで、今日は多頭飼いの飼い主さんによくあるお悩みについてお話ししたいと思います。ほめほめ。2頭目を迎えようと思う飼い主さんの理由は、ワンちゃんが寂しくないようにとか、ワンちゃんに兄弟を作ってあげたいとか、優しい気持ちからだと思うんですよね。ただ多頭飼いの飼い主さんに多いお悩みが結構あるので、今日お話しすることを絶対知っておかないと損しますので、ぜひ最後まで聞いてほしいと思うんですけども、まずですね、先住犬のこの年齢にもよるんですけれども、一人になりたいんだけども子犬が来ちゃう、ほったらかしにしてると、子犬の方はもういつも遊びたいですから、一方的にガンガン行っちゃいますので、先住犬の子が一人になりたいのに一人になれないっていう、で、これはクレートを使ってないとそうなります。ほめほめ。クレートっていうのはワンちゃんの移動にも使いますけども、移動の時だけじゃなくって、もう常にワンちゃんのお部屋として必ず一頭一頭に必要不可欠なものになります。これをですね、閉じ込めるのがかわいそうって思ってしまって使ってない飼い主さんが多いので、クレートないと先住犬の子がうざいけど来ちゃうって喧嘩になっちゃうっていう風になります。子犬の方もですね、クレートで落ち着ける練習をする必要が絶対あります。クレートで落ち着けることを学習できないと、子犬の甘噛みとかいたずらの改善もできない、トイレもできないとか、落ち着けないということが他の問題にもつながりますので、クレートは絶対ワンちゃんのお部屋として日常的に必要なものになります。クレートがあることによって、先住犬のワンちゃんうざいって思ったら逃げ込む場所、避難場所があると安心なわけですよね。まだ遊びたい子犬の方も飼い主さんがクレートに誘導して落ち着かせて行動を管理するっていうことで、先住犬も落ち着けるし、子犬ちゃんも落ち着くことが学習できる。お互い落ち着いて日常生活送ることができます。クレートは多頭飼いしてなくってもワンちゃんの快適な生活環境の一部として絶対必要です。ただそこで落ち着けないとワンちゃんの快適なものではなくなりますよね。注意点は、絶対クレートに無理やり入れないということです。かわいそうって思ってる飼い主さんは無理やり閉じ込めると思うからかわいそうなんですね。それが大間違いです。クレートはもちろん閉じ込めてしまったらかわいそうです。ここに入ったらいいことがあるっていうふうに、おやつとかフードを使って教えてあげる必要が最初はあります。ワンちゃんはもともと野生では巣穴を掘って住んでいた動物なんですね。なので本能的に巣穴のような自分の体にぴったりなサイズで薄暗い環境が落ち着くようになっています、習性として。なのでクレートっていうのはとってもワンちゃんの習性にかなったものなんですね。ちゃんと教えてあげれば、クレート嫌いになっているワンちゃんでも絶対落ち着けるようになります。大好きになりますので、ワンちゃんそれぞれに適正なサイズのクレートを買ってあげてください。適正なサイズっていうのは、ワンちゃんが体を縮こませることなく立つことができて、で、中でくるっと一周ができるくらいの大きさになります。これはもう動物福祉の世界基準でぴったりサイズの大きさが適正サイズというふうにされています。クレートのさっきちょっと言ったフードを使って中に入ったらいいことがあるっていう練習のやり方、これの動画もありますので、それを概要欄に貼っておきますので、クレートを練習したことない方はぜひそちらの動画を見て練習してあげてくださいね。ゆかちゃん、ありがとう。はい、しーちゃん、また何かあったら知らせてね。YouTube をご覧いただきありがとうございます。このチャンネルではワンちゃんを叱らずに楽しく仲良く暮らす方法や考え方もお伝えしています。興味のある方はぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。